やみんな元気かい。今日はご近所の森つぼじゃない林に来ています。ここだけね、その森林保護区みたいに保護してるんですよ。今日はね、すごい短い動画だと思うんだけど、オリンポス EM1 マーク3に12から 40mm F2.8。 いや、このレンズさ、ほんとびっくりするが言われるんだよね。このなんだろう、椿サザンかなんだろう、それ系の感じだよね。これみんな見た感じさ、こう俺の指がこんな感じ見えてるね。こういうサイズ、あ、虫がすごくちっちゃいんだけど、このレンズで望遠端でどれぐらい寄れるかちょっと今から撮るね。すごいんだ。見た？これすごいっしょ。これ多分ね、今のでも最短までは行ってない感じで、こうイメージ的にはこれぐらいまで寄れちゃうんだよね。押村はこのサイズに収めてくれてるおかげで F2.8 でさ、24から 80mm 相当、焦点距離はバッチリ、すごく使いやすいんだけど、もう一段明るくても、よいしょ、もう一段明るくても買う人は結構いっぱいいると思うんだよね。これ2段分暗くなるから、 F2.8 だと F5.6 相当になるのね、明るさじゃない、被写界深度がね。であと室内で F2.8 で使うのって結構きついのよ、やっぱりストロボ使わないと厳しいな。こういうとこだと今暗いんだけど、普通にフルサイズで来てちょっと絞りたいなだと F5.6 最低欲しいなっつってね、それだと ISO 400 ぐらいかなってなるのがフルサイズ機で一般的だけど、こういうとこで撮るには葉っぱの多少のブレさえ気にしなければ、こっちだと ISO 100で、同じ F 値で、あんま意味ないんだけど、同じ F 値で F5.6 だとしても手ブレ補正が強いので全然問題ないね。ただ人間を撮るとかなるとシャッタースピード欲しいから、やっぱ F2 のね、もうちょっと焦点域狭くて倍率が低くてもういいから、3倍弱とかでもいいから、 F2 投資とか F1.8 投資のズームがあったら、まあ最高だろうなって。結局それパナソニックじゃねえかっていうね、そういう話に。あれね、ズーム域がちょっと半端でね、2本セットじゃないと使いづらそうだから、スチールだと。それがあるんでちょっとなぁと思って手を出さないんだけど。いいね。そうなんですよ。今日はそういう話題のショート動画でございました。今日この後ギャラリーで、今日撮ったこのレンズでの写真を、大体ね、あの F2.8 度解放だとどうなのかなっていうのを今日ちょいちょいテストしてるからね。ほとんど緩くなんないね。解放でも、なんだろう、ちゃんと映らないとかそういうレベルでは全くなくて、こういう向こうが明るくてこっちに影っていうのもすごい質感よく撮ってくれる。ただとにかくボケないっていうだけだね。シャープなのも素晴らしい。ほぼ欠点ないんだね、そこ以外に。だからその勢いでF1.8 投資ズームとか作っちゃえばいいのになって思うね。蚊が今日寒いのにすごい蚊がいっぱいいるっていう感じでございますよ。いいレンズ。